戻った。何度も練習しとるのに、どうしても前に出てしまうとよ。だったら、ここはあえて小金が先に出ることを前提に、私とユイカで一緒にフォローするのはどうかな。いやいや、その方がいいんだって。サビ前なんだからがっつり盛り上げよう。勢い大事だよ。あとさ、ソロのところなんだけど、キリリンに思いっきり目立ってもらう感じどう？私いいのかな。大丈夫さ、キリコならきっとお客さんを魅了できるよ。やってみるばい。これはキリコにしかできんことやけん。うん、私やってみる。それじゃあ私はここで一回休むから。本番中は休んじゃいけない。あれ惜しいな。勢いでいけると思ったんだけど。マミミンたら油断も隙もないんだから。でもあれだね、その貪欲さに免じてそろそろ休憩にしてもいいかもね。そうだね、少し休もうか。キリコ大丈夫？うん、平気。みんなについていきたい。ちょっと肩に力が入りすぎているかもね。ちょっと失礼するよ。さくやさん、肩もみなんて。遠慮することはないさ。うん、やっぱり少し凝っているようだね。うん、でも、そんなに気になるかい？じゃあキリコも肩を揉んであげたらいいんじゃないかな。ほら、お疲れのレディーがもう一人いるよ。さくやさん、うん。あれ、なになに、キリリン肩もみしてくれるの？あ、うん、ユイカちゃんがいいならだけど。いいに決まってるじゃん。はぁ、極楽極楽。この幸せ、誰かに分けてあげないと。というわけで、とりゃーターゲットはコガタンだ。おー、ユイカ上手やね。気持ちよかよ。それじゃあ次のお裾分け先はマミみたい。へえ、巻き込まないでほしいんですけど。ああ、もうちょっとくすぐったいんで。さ、じゃあマミミは私かな。はあ、仕方ないな。はーい、どうですか？ありがとう、気持ちいいよ。こんなに疲れるまで練習してたと思うとげんなりしちゃうけど。うん、でも私みんなといるの楽しい。そうやね、ライブが終わるのもったいないような気もするけん。でももったいなくても取っておけないしね。楽しいことは残さず楽しんどかないとだよ。それに気にすることはないだろう。ライブが終わっても私たちは一緒なんだから。みんな能天気なんだね。まあ退屈はしなさそうだけどさ。ここが今日のステージね。
三つ峰もバッチリだよ。任せといて。うん、楽しみ。私も準備万端かな。ここまで来たらもうやるしかないですしね。お耳の言う通りやけ。みんな思いっきり行くばい。デビューライブやっちゃるけん。おー